1月の末、2月に向けて少し希望が持てるようなそういった内容じゃないかと思います。またこちらなんですが、もっとフライトが増えるというようなニュースになります。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今日は日本からタイへの飛行機の便が続々と開始されているという話をさせていただきます。ただこの動画を見ている方はご存知の方も多いと思うんですが、タイは今コロナが広まっている状況ですので、実際これからどうなるのか、そういったところも気になるところだと思います。そこで今回はこちら3つのポイントについてお話しさせていただきます。まず1つはタイの現在のコロナの状況。そして2つ目は現在タイに行く場合は観光であったとしてもビジネスであったとしても2週間の隔離が必要になります。その2週間の隔離に対してのタイの新しい対策、そちらのニュースがありましたので、そちらをお伝えさせていただきます。そして3つ目は現在開始され始めている日本からタイ、タイから日本、こちらの飛行機の便、どのような航空会社が現在飛行機を飛ばし出しているのか、また航空会社によっては先のフライトのスケジュール、そちらの予約開始の情報なども入ってきてますので、そちらもお伝えさせていただきます。この動画を見た後ではタイの現状を知ることができ、そして今後の海外渡航に関しても希望が持てる内容だと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外の面白い話、入国情報やおすすめスポット、そして最新情報いろいろとお伝えしています。これからもいろいろとお役に立つような情報を発信していきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それではまず最初にタイの現在のコロナの広がりの状況を見ていきたいと思います。こちらは1月11日タイインクワイアリーからの記事になります。タイ政府は1月の10日の新型コロナウイルスの新規感染者は249名であったと発表しました。そして政府の発表によると、この249件のうち224例は局所的な感染であるということなんですね。スポットで多いところがあるような状況に現在なってきているようです。そのスポットとして4つの地域が挙げられています。タイ政府のスポークスマンはチョンブリ、ノンタブリ、バンコク、サムットサコンは依然として最も多くの新規感染者を抱えている州であると語ったということです。今回の新規感染者ではサムットサコンが80人、ノンタブリで36人、チョンブリで20人、バンコクで17人の新規感染者が報告されているということです。またスポークスマンはこのようにも発言しています。私たちはまだリラックスすることはできず、新規感染者が増えているその曲線が平らになることを確認するために協力しなければなりません。私たちはまだこれらの数字を押し下げる必要がありますと話したということです。だいぶですね、今までの発言と違ってきているんじゃないかなと思います。危険であるというような発言からまだ安心はできないというような、そういった発言に変わってきています。まだまだこれから頑張らないといけないというところはあると思いますが、1月の末、2月に向けて少し希望が持てるようなそういった内容じゃないかと思います。そこで大切なのはタイ政府が取っているコロナ対策なんですが、どのようなコロナ対策をしているか、そちらも書かれているので読みます。政府は労働者が自宅で仕事することを許可するように企業に推奨しているということです。また政府は最も被害の大きかった州では出入りする際のチェックポイントを設けており、そのチェックポイントでは決まりを守らなかった人に罰則があるなど旅行制限があるということです。また政府の追跡アプリでモーチャナというものがあるんですが、このモーチャナというのは GPS で持ち主がどこにいるかということが把握できるようなアプリで、そして周りにコロナの不安がある人がいないかどうか、そういったことを確認することができる、そういうようなアプリらしいんですね。このモーチャナは現在一般の人々から440万回ダウンロードされていて、先週から200万回近くダウンロードの数が増えているということです。つい 2,3 日前なんですが、政府はこのモーチャナアプリに関してアプリを持っていなくてコロナが陽性であることが判明した人は起訴されて投獄される可能性があると述べたんですね。ただそれによって国民からの反感が高まったんですね。スマートフォンを持っていない人はアプリをダウンロードすることもできないし、それでコロナにかかってしまったら投獄されるのかというような、そういった国民からの反発が高まったんですが、昨日のこちらの記事ではスポークスマンは投獄される可能性があるというような発言をしたことを謝罪したということです。ただこのモーチャナのアプリに関しての混乱が残っていて、多くの人々がこのモーチャナのアプリをダウンロードしないと何か法的な制裁を受けたりとか投獄されることを恐れて、このアプリを現在続々とダウンロードしているということです。それでは次、バンコクポストの1月11日の記事でこのようなものを見つけましたので紹介させていただきます。
タイ政府の大臣はタイの観光産業を後押しするために隔離中にゴルフをしても良いというようなことを提案したという内容になります。この隔離中にゴルフをしても良いというのは前から少し言われていたことだと思うんですが、昨日のニュースでは結構はっきりと報道されていました。タイの観光大臣は1月11日にコロナウイルスのパンデミックの間に低迷している観光部門を後押しするため、外国人がタイに入国した際に2週間の隔離が必要なんですが、その隔離をすることにあたってゴルフリゾートを使うことができるというような計画があるということを話したということです。外国人観光客は2週間の隔離の間、部屋の中で隔離しているだけではなく、ホテル周辺を移動したりゴルフしたりすることができるようになると観光大臣は述べたということです。結構お金はかかってしまいますが、隔離している間もリゾート地でゴルフができれば2週間もそんなに苦にはならないということになるんじゃないかなと思います。それでは次は日本とタイの間での航空便が続々と再開されだしているというような話題をお話しさせていただきます。こちらはアジアトラベルノートからの記事になります。まずはタイ航空です。1月の6日、成田・バンコク線を9ヶ月ぶりに再開という記事になります。タイ航空は1月6日より成田発バンコク行きを再開しました。タイ航空が日本路線の定期便を運航するのは昨年の3月末以来およそ9ヶ月ぶりになります。1月中は週3便を運航し、1月9日からは関西バンコク間も週1便で開始されています。それでは次は新しい航空会社 JAL 系の格安航空会社 ZIP エアの話題です。1月9日の記事になります。格安航空会社の ZIP エア東京は1月9日より成田発バンコク行き旅客便の運航を開始しました。タイ政府による許可の関係で1月中は週1便のみの運航ですが、2月からは毎日運航に大幅増便する予定です。バンコクから成田行きの飛行機についてはすでに昨年の10月末から旅客便の運航を行っているんですが、成田からバンコクへの便もこの1月の9日から開始されました。そして来月からは毎日成田・バンコク間を往復するようになります。それでは次、JAL とANA についてです。1月7日の記事になります。JAL とANA、羽田発バンコク行きの定期便を再開という記事になります。JAL は1月6日より羽田発バンコク行きの運航を開始。また ANA も1月8日から同じく羽田発バンコク行きを再開しました。昨年の4月3日以来およそ9ヶ月ぶりに羽田発バンコク行きの定期旅客便が運航されることになりました。ということで続々とタイ航空、ZIP エア、JAL、ANA この4つの会社がタイ行きの定期便を開始しています。またこちらなんですが、もっとフライトが増えるというようなニュースになります。1月9日の記事なんですが、 JAL2 月より成田発バンコク行きを再開という記事になります。1月9日に JAL は2月の国際線運航スケジュールを更新しました。そして2月より成田発バンコク行きを週1便で再開することを明らかにしています。そしてさらに先ほど出てきた格安航空会社の ZIP エアのプレスリリースがあります。このプレスリリースでは ZIP エアは東京バンコク線において3月28日から6月30日までの搭乗分の販売を開始します。こちらの画像を見ていただきたいんですが、運航スケジュールとしては毎日運航される予定です。成田出発は夕方の5時20分、そして帰ってくる時のバンコク出発は23時30分出発、そのような便が毎日運航される予定です。もはや先の夏前に向けてチケットの予約開始がされている模様です。ただ一つ気をつけていただきたいのは、飛行機に乗れるのはタイ大使館で入国許可証を取得した方のみということになりますので、そちらをお気をつけいただければと思います。入国許可証の取得の仕方に関してはこちらの動画でお伝えしてますので、参考にしていただければと思います。あと気をつけていただきたいのは ZIP エアに関しては予約変更や払い戻しはできませんので、そちら気をつけていただければと思います。フライトがキャンセルになれば全額払い戻しされるということなんですが、例えばタイがロックダウンしてしまったとか、そういった場合でももしフライトがキャンセルにならずに飛んでいる状態の場合は運賃の払い戻しや予約変更ということは基本的にはできないということですので、そちらはお気をつけいただければと思います。いかがでしたでしょうか。まだわからないところはありますが、なんとなくタイのコロナの感染が落ち着く方法に向かい出しているのかなというようなところが見えるんじゃないかと思います。これはとても良いニュースだと思います。現在、例えば観光でタイに行くためには観光ビザ、特別観光ビザ、ビザ免除というこの3つの方法があるわけですが、
コロナのことを不安せずにタイに行くことができる、そういった可能性もだんだんと出てくるんじゃないかなと思います。ただやはり不安なのは日本の新規感染者数が減らないということですよね。私も海外の情報をお伝えさせていただいていますが、これは私の個人的な感想にはなるんですが、やはり海外を見ていると、例えばタイ政府の対策であったりとか、また先日韓国の状況もお伝えしたと思うんですが、韓国政府の対応ですとか結構しっかりしているイメージがあるんですよね。タイでは先ほどモーチェナというアプリを紹介しましたが、韓国でも国民の人たちがアプリをダウンロードしていて、例えば数時間前に自分が行ったお店で、そのお店にいた人の中でコロナに感染していたというようなことが発見されると、携帯のアラームが鳴って、あなたはコロナに感染した可能性がありますというようなことで PCR 検査を受けに行かなければならないとか、そういうような形で管理体制が徹底しているというようなところがあるように見受けられます。そういったこともあり、韓国は12月の初旬にコロナの新規感染者が一気に増え出したんですが、現在はコロナの新規感染者が少なくなり、コロナの威力は弱まりつつあるというような報道になってきています。私の個人的な意見ではあるんですが、日本も規制はされてきているんですが、まだまだ生ぬるいんじゃないかなというようなそういった気はしてしまいます。日本の感染者数が少なくなれば、タイのコロナの状況が良化した時に日本人も堂々とタイに行くことができると思いますし、シンガポールも日本からの日本人の入国を認めてくれるようにだんだんなってくると思いますし、そのように道が開けてくるのにもかかわらずということを私はちょっと感じてしまったりもします。ただ少しずつではありますが、タイにも希望が見えてきましたし、タイは外国人を受け入れるということでは先進的なことをしているので、タイがしっかりとコロナ対策をした上で観光客の受け入れを進めていき、だんだんうまくいけば他の国々も追随していき、だんだん行けるようになる国も出てくるんじゃないかなと思いますので、今後に期待したいなと思います。皆様も今ここが正念場だと思いますので、健康管理に気をつけて、免疫を保ってお体に気をつけて日々お過ごしください。いつもいいねとコメントをいただいてありがとうございます。これからも動画頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。